今日の奇跡。皆さんこんにちは、荻原優衣です。私は2年前からチェロを弾き始めました。今年とあるコンテストに出場させていただいたんですけども、衣装がありまして白という指定でした。私はチェロなのでロングスカートを履かなければいけなかったんですけども、それに合うトップスを持っていませんでした。準備にかける時間がなくて買うこともできませんでした。なので微妙な服を持っていきました。それで神様に祈りました。神様委ねますと一言祈っていきました。そしたらですね、コンテストの直前に全然そのことを知らない方から服をいただきまして、それがロングスカートにぴったりでした。そしてそれを着てコンテストに出場して優勝をいただきました。とても嬉しかったです。